私たちがフリソルティーンズです。横田未来です。樽井美香です。今回は何するんですか？今回はバズる商品を考えろミリオンヒットメイコー、イエーイ。ちょっと説明が難しいのでやっていきたいと思います、うん、聞きます。はい。 SNS で人気の SNS で人気の、はい、飛行機。 SNS で人気の飛行機は普通の飛行機なんですけど、北海道から沖縄に行く限定だけなんですけど、席全体にカフェがありまして、 SNS で映えるような感じの商品がたくさん並んでおります。一つ一つの席に店の人がいますって提供してくれるんですよ、いろんな食べ物を。でそれで、まあ、太陽のこう自然光を浴びながら自撮りもできるという商品になっております。はい。おー、バズりますよねこれ。バズります。でもずっとその店員さんが横についてるってことですか？はい、一人一つきです。あ、それちょっと気まずいですね。あ、でもその店員は、うん、あの変えられて自分のお母さんとかにもできるんで友達とかにもできるので、あのキャラ変更って言ってなんか、うん、顔を変えられるんです、あのロボットで。顔を変えるんですか？はい、HI みたいな感じで、うん、あと、うん、自分の友達の顔とかお母さんの顔に変更できて、うん、でその会話できるので、あと黙ってって言えば黙るので、うん、気まずくはならないです、ね、あ、ならよかったです、はい。まあ、そんな感じで、はい、SNS でバズる飛行機を紹介していきましたのはありがとうございました。はい、ということで早速やっていきましょう。ゴー、ゆるフリソルティーンズ。はい、じゃあ早速私が弾いていきたいと思います。何が出るかな、何が出るかな、せーの、うっせぇきまーすチンパンジー今回はうっせぇチンパンジーという話題についてお話ししていきたいと思います。やっぱみんな動物園とか行くじゃないですか。その動物園行った時にやっぱこう見ていくわけですよ、動物を。で、あの、私はキリンが好きなんですけど、なんか遠くでなんかすっごいうるさい動物の声が聞こえるなって思ったんですよ。そしてなんかそっちの方に近づいていくとチンパンジーがね、なんとあの叫んでたんですよなんて叫んでたと思います？あーって。違うんですよ、うっせーうっせーうっせーって言ってたんですよ嘘じゃないんですよ、本当なんですよ。私チンパンジーの動画よく見るんですけど、うん、あの、あーって叫んでます。いや、あーじゃないんですよ。なんか特殊なんですか？特殊なチンパンジーなんですよ。それがとにかくうるさいんですよ。だからうっせーんですよとにかくうっせーんですよ。やっぱみんな見に行きたいですよね、そんなチンパンジー。はい、はい、ありがとうございました、はい。でもチンパンジーって本当にね、うわーっていうの、本当に。そうなの？未来ね、趣味で、うん、あの猿の鳴き声を聞くのが好きなのYouTube で、うん、はい、うん、面白いなぁ次、もうどんどん弾いていこう。はい、もうどんどん弾いていこう。せーの、はい、横田未来プロデュース横田未来プロデュースプリキュアはい、ということで横田未来プロデュースプリキュアです。総勢18人いるんですけど総勢18人のメンバーでプリキュアをやらせていただいています。色とりどりではなく全員のカラーが黄色になっております。ぜひご加入いただきたいと思いますので、ぜひ皆さん概要欄は下の方に貼っていますので、ぜひご入学お願いします何これ、何の宣伝プリキュア加入宣伝、プリキュア、プリキュアじゃあ次は私が弾いていきます。はい。また横田未来プロデュース。横田な。あ、ごめん。自転車。横田未来プロデュースの自転車はですね、あの普通の電動自転車あるじゃないですか。はい。それは2人乗りできる自転車であって、その後ろにずっと横田未来があのずっと付き添っている自転車になっております。大変なんだけどだからもう自転車を漕いでる時も楽しく横田未来が後ろで話しかけてくれるので、ぜひ購入してくれたらなって思います。お値段はじゃん、5000円です。安くね、安くね自転車で2万するのに、なんで未来もついてるのに、なんでなんでなんで。まあそれは横田未来さんの価値が5000円ということですねつまみ出していい好きだよソーシャルディスタンスはい、じゃあ引いていきます。
じゃんじゃんじゃじゃん。はい。お父さんの遊園地。私のお父さんが遊園地を経営してるんですけども、お父さんの顔のキャラクターが一つ一つの遊園地の遊び場に全部お父さんの顔が広がっているので、私のお父さんの顔を見たい方はぜひ私のお父さんの遊園地に遊びにいらっしゃいませ。それ結構行きたいかも。マジ？イエーイ、成功や。絶対バズるので皆さんぜひ。でも入園料はお父さんが1万円で、私が娘ということで、8000円プラスして1万8000円となっております、うん、一つ一つ乗るのも1万8000円となっておりますので、皆さんぜひお願いします。絶対来ないよ。じゃあ次行きます。あざとかわいい、うん、あざとかわいいチンパンジーとか言ってるの面白い。確かに。カレー、私が経営しているカレー屋さんではやっぱ今時のものがないと若者とかには寄ってこないじゃないですか。そうですね。だからあのカレーのルーで あざとかわいい絵をご飯に描いてるんですよ。おー、いいじゃないですか。だから皆さん よかったら映えに来てください。うわー、バズるバズるバズる。私は和式あるじゃん、トイレのさ、うんうん、皿を買ってカレー入れてさ、うん、ご飯食べてて、うん、めっちゃ楽しかった。まあ、小学校の話なんだけどね。そういうあざといではなくって、うん、映えを狙ったあざといね。といね。はい、じゃあここでランダムが一旦終わって、じゃあ私がこの箱を見ながらミカにやってほしいものを選んでミカにやってもらいます。怖い、用意は。はい、OK、 OK です。じゃあ私が引いていきますね。はい、じゃあミカにやってもらうのは、はい、こちらです。ブンブンハロー。ブンブンハロー高橋かのさん。ブンブンハロー高橋かのちゃんでやってもらいます。私が何気なく YouTube を見てたんですね。そして YouTube を見てるとおすすめに高橋かのというものが出てきまして、それをね、ブンブンハロー押してみると高橋かのさんがブンブンハローって言ってるんですね。それが面白くて、もう10分ぐらいの動画なんですけど、その10分間ずんずんブンブンハローブンブンハローって言ってるんですよ。10分耐久性ブンブンハロー、よかったら皆さん見てみてください。面白そう。それは面白いよ。はい、では未来にやってもらうのが決まりました。全世界待望の宅配。全世界待望って何？待望？待望って何？あ、待ってる待ってる、欲望みたいな。うん、みーくん変えよう。ちょっとちょっと未来が未来が待望の意味を理解できなかったのでちょっと変えます。やっていただくのが決まりました。バイトリーダー横田未来。はい、こちら池袋のバイト先の横田未来と申します。シフトは週6で、働き時間が8時から夜の8時までなので、コンビニなんですけど好きなものを持って帰ってって感じなので、皆さん終わったら好きなものを全部持って帰って、親とかにも子供とかにも全部もう全部商品持って帰ってください。はい、終わりです。ラスト1回やりますか。はい、ラスト1回。よし、たるいみかプロデュースのチンパンジーゴリラ。たるいみかプロデュースチンパンジーゴリラです。私が最近なんか研究に取り組んでいるんですけど、最近はチンパンジーとゴリラを遺伝子を抜き取ったものを研究して、混ぜたら危険なものを混ぜてどういうのができるかなって思って研究しておりますので、ぜひ皆さん部員になってくれると嬉しいです。お願いします。コラーゲン入りですか？なんか増えてないやけど。コラーゲン入りですか？あ、ちゃんとコラーゲン入りです。はい、では最後に考えた横田未来さんのプレゼンはこちら、お願いします。いきなり匂いがきついお父さんのジャケット。攻めてきましたね、先輩。普通はね、バズらないよね。うん、普通は、ね、私がバズらせますよ。はい、お願いしますよ。いきなり匂いがきついお父さんのジャケットという最近流行りの商品があるんですけど、それはもう原宿、渋谷、池袋、もうどこにでも売ってます。でもなんで
匂いがきついかというと、うん、さっきのチンパンジーゴリラ流行りのチンパンジーゴリラ、うん、でいろんな最近の流行りのものを詰めたジャケットになっております、うん、匂いがちょっと臭くきつくなっているんですけど、うん、いろんなものをジャケットからピッてやると出てくるので、うん、ちょっと匂いがきついんですけど、うん、お父さんもつけれるようなジャケットになっておりますので食べ物とか、うん、飲み物とか飲みたいときはピッて押せばジャケットから出てくるので渋谷店にご来店ください。よく頑張りました。ありがとうございます。ということで終わりました。だまあバズるように願い下げです。どういうこと？楽しかったし、うん、もういっぱい笑えました、うん、ので皆さんまた次もリベンジしてね、うん、もっとバズる商品を考えたいと思いますので、うん、頑張りましょう。はい。あ、これ他のメンバーにもさやらせたくない？やらせたいね。なあ、普通に見てみたいからみんなやってください。ということで、私たち振袖ティーズではジョイフルエリさんの振袖を着ていろんなトレンドの情報を発信したりいろんなことに挑戦していくので、皆さん今後ともよろしくお願いします。毎週18時金曜日に、配信されますので、ぜひ見てください。チャンネル登録とグッドボタン、コメントもお待ちしております。せーの、バイバイ。バイバイ。ジョイフルエリ、はい、はい、じゃあ、はい、ということで、はい、つぶつぶ石川カレンは、いっぱいつぶつぶ、つぶつぶが出てくる、あと頭皮からつぶつぶが出して、いろんなところにペッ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 ってやって、これをなんかよじ登ることができる。石川カレンの頭皮からつぶつぶをやって、いろんなところに壁よじ登れることになっており、はい、次いきなりカセアの、はい、皆さんこんにちは、カセアノンです。そろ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 1万円企画、イエーイ。2人で1万円に挑戦していこうと思います。あのさ、頼みすぎちゃった。そうなんだよね、うん、もう見るからに多いんですけど、ね、特にのんちゃん。せーの、いただきます。